エセ童話行為では本を買ってくれとか寄付金や賛助金をよこせ、融資をしろといったケースが見られますが、相手は童話問題を口実にいろいろな手口で金品などを要求してきます。騙されないようにするにはどのようにすればよいのでしょうか。では問題です。童話問題の本を送るという電話がかかってきたらどうしますか。3の検討しますと言って即答を避けるだね。はっきりと断ると角が立つし、検討しますと言っておけば諦めるんじゃないかな。では3の検討しますと言って即答を避けた場合どうなるか見てみましょう。はい、東城西建設でございます。もしもし、私は童話問題の解決を目指す団体の者ですが、社長はいらっしゃいますか。ただいま外出しております。失礼ですが、あなたは。あ、営業部の原田と申します。原田さんは童話対策審議会答申をご存知ですか。いえ、知りませんが。国民的な課題をご存じない。それではうちで童話問題を解決するための参考図書を出しておりますので、お送りさせていただきます。怖そうだし、いらないなんて言えないな。では検討させていただきます。こちらは親切心で言ってるのに、検討するとはどういうことなんですかね。ああ、いえではしっかりと勉強してくださいね。原田さん、小包届いてますよ。小包？検討しますって言ったのに、なんで送ってくるんだ。参考書を買ってほしいと電話があったので、つい買ってしまったのですが。うん、5万円こんなに高い本買うんだったら事前に相談すべきだろう。はい、今回は私の方で何とかするけど、これからは十分注意してくれよ。ありがとうございます。あ、原田さん、さっき童話問題の解決に取り組んでいるっていう人から連絡があって会社に来るって。そこに連絡先書いておきましたよ。お金を払えば済むと思ったのに。そんなことになったら大変だ。塩野さんはどうしますか。僕ならいらないとはっきり断るね。はい、東城西建設でございます。もしもし、私は童話問題の解決を目指す団体の者ですが、社長はいらっしゃいますか。ただいま外出しております。失礼ですが、あなたは。営業部の塩野と申します。塩野さんは童話対策審議会答申をご存知ですか。いえ、知りませんが。国民的な課題をご存じない。それではうちで童話問題を解決するための参考図書を出しておりますので、お送りさせていただきます。いえ、必要ありません。弊社では法務局から指導を受けておりますので。それでは失礼いたします。塩野さん正解。エセ童話行為では初期の対応が重要です。最初から一貫して毅然とした態度で対応しましょう。検討しますと言えば諦めると思ったんだけどな。とんでもない。
相手に期待を抱かせる発言やその場しのぎの対応は禁物です。また結構ですとかいいですといった曖昧な返事も誤解を招くことになります。必要ありませんとはっきり断るようにしましょう。それでもしつこく電話がかかってきたらどうすればいいですか？前にもお断りした通り、購入する意思は一切ありませんと言って電話を切って構いません。断っているものに対し再度勧誘を行うことは禁止されています。しつこい場合はこれ以上要求するのであれば法務局や警察に相談しますと言いましょう。さっきの原田さんの事例のように一度要求に応じてしまうとつけ込まれるからね。不当な要求は断固として拒否すること。いいね？はい、はい。